ましたね。皆さんこんにちは。今日は私の初めての中国語の授業です。綺麗な窓だね。今日の授業楽しみ。今男の子が通った。クラスメートかな。请问你是来上中文课的吗？是。初日から知り合いができてよかった。三江大学中国語センターは1991年に設立。地下鉄東門駅までも近く、交通がとても便利です。台湾風土と文化が密着した英館通りに隣接しており、学習以外にも台湾風土を体験することができます。校舎の正面には台北一の緑地面積を誇る台湾森林公園があります。本校の透かし彫りステンドグラスは大きな特徴の一つです。光の降り注ぐ明るい教室で良質な学習環境を提供し、のびのびと学習に励むことができます。炭鉱大学語学センターは、台湾政府教育部の華合文教育機構強化計画より永久をいただいております。2017年度新入生は全国2位を誇ります。9名の専門教師のほかに、34名の兼任講師、55名の予備講師と16名の准教授からなる教師陣と、少人数制の指導により、すべての生徒が授業の中で教師と交流でき、教師も生徒一人一人の問題に気づき解決できる環境を提供しています。9割以上の講師が教育部中国語指導能力証明書を取得、7割以上の修士課程を取得した正規講師、また海外留学経験を持つ講師も多く、本格的な指導教育を受けた教師陣です。教師陣はそれぞれの教員教育のほか、本校の安定した指導基準を保つため積極的に学習に励んでおります。専門的な授業以外に放課後に補習を行うなど、生徒の学習進度にしっかりと向き合い、生徒それぞれの中国語学習ニーズに寄り添います。炭鉱大学台北校は淡水本校と連携した図書館が完備されています。中国語学習に役立つ資料や書籍を見つけることができるほか、授業前や放課後、授業の合間に最適な自習環境として利用することができます。本校センターでは生徒それぞれのニーズに合わせた5つの学習プランを提供しております。語学以外にも炭鉱大学中国語センターでは中華文化の体験も授業に含まれています。面白いと感じることは最も記憶に残る方法です。実際に体験することで生徒の記憶に残り、教室としても実践的で豊かな体験をしてもらうべく、祭日を利用し多くの文化体験を行っています。はい、今は2週間目です。今回私たちがチャレンジしたいのは臭豆腐です。台湾の臭豆腐はとっても臭いと聞きました。では台湾文化教室があり、挿絵により台湾の民族、文化、台湾風土、歴史に触れることができます。授業にテクノロジーを利用しており、教師は Google Classroom Cloud により授業作成を行い、授業の中で生徒と交流を図るべく iPad、CARF、Quizlet などを利用しています。また MOOCs を設備し、オンライン動画での授業を提供することで、どこにいても授業に参加することが可能になります。皆さんこんにちは。明日は最後の日です。これから先いつかまたみんなに会えるのかな。
残り1日、悔いのないように楽しむぞ。また会いましたね。